アイナ島ってお散歩で一回りするとお腹が空くちょうどいい大きさだよねです。なんかアンチョビいつもそれ言ってない？皆さんこんにちは。ただいまのアイナ島の時刻は2020年5月5日火曜日の午後4時34分です。今日は特にお知らせはありませんが、リンゴを食べようと皮を剥いたら一つながりで綺麗に剥けたんです。ほう。あ、私ったら個人的な話をしてしまってすみません。では今日も皆さんが楽しく暮らせるよう精一杯お手伝いさせていただきますね。まさかの子供の日に全く触れん感じ。ほい、ということで今回もやっていきたいと思います。え、てかあれよね、子供の日イベント発表されてなかったけんないんやろうなとは思ったけど、まさかしずえさんの話にもないとは思ってなかったんやけど。はい、28,976 ベル。ご利用ありがとうございます。あ、広くなっとる。左側に部屋が増えたね。なるほど、なるほど。あ、あとほら、水色になっとるよ。これはこれでなんか良きやね。かわいい。まあ、思ったより濃い色やったけど。なんで全体的にそんな思ったより濃い色にされるんやろ。なんか色々。ハッピーホームアカデミー。この度はマイホームの増築おめでとうございます。お祝いに家具をプレゼントします。気分がリフレッシュするようなバスルーム作りにお役立てください。ハッピーホームアカデミー。バスルーム作り？何？バスタブとかそんな感じ？ジャグジーでもいいよ。あ、で、そうそうそう。これね、私、何やったっけ？サッカーゴールを2つ買ったんやん。サッカーゴールを設置しようと思いまして。で、タヌキ開発。アイナ様のお家の増築は無事に完了しました。工事を行った壁にかかっていた家具は勝手ながらお家の収納にしまわせていただきました。ご了承ください、ダラモン。工事を行った壁にかかっていた家具？あー、なるほどね。左側何かけとったっけ？あ、なんか結構いっぱいかかっとった気がするな。あ、なるほど、なるほど。オッケー。ハンナちゃん。よ、また部屋が増えたんだって？気合い入ってるじゃないか。あんたのこだわりってやつに合うかどうかわからないけど、うちからもお祝いさせてよ。気に入ってくれたら嬉しいんだけど、気合は負けないハンナより。おー、なに、増築祝いありがとう。てか、便箋かわいい。ちょっと和風な感じやね。さあ、どんな感じかしら。とりあえず、これは、あ、バスタブや。バスタブや。なるほどね。バスタブどんな感じなんやろ。んで、これが、ハンナちゃんからのプレゼント。ビデ。ビデ？ビデって？トイレの？え？トイレの？ちょ、待って。やんね。トイレのよね、これ。え？でしょ？違う？よね、座った。なんだ？え、あれをビデって言うの？あれ、便器じゃないの？なんかさ、ついとるやんね。あの、トイレのボタンに、ビデマーク。エンジョイガーデニング。まだこれ2段階目なんや。これが100ぐらいまでならんといかんのかな、もしや。肩書き、トゲのあるバラ、タヌキマイル500マイルゲット。トゲがないバラってあるのか？ちょっとわからないんだけど、その辺。お、収納のプロは黒石のプロ。これも4段階目。肩書き、持ってるコーディネーター、タヌキマイル3000マイルゲット。何を持っとんやろ。運的なもの？んで、あとは？オッケー。私ちょっとまあ、え？なんかまだ残っとる？何が残ったの？ああ、たぬきショッピングトルコソング。残っとったー。ね、今日は子供の日ということで、ちょっと子供部屋みたいな感じを作りたいなって思うんやけど、さっきからこれがすごい気になっとった。あとなんかやたら主張してくるトンボが気になるんやけど、あれ前からおるトンボよね。多分。ちょいと、先に、たぬき商店に子供部屋に使えそうなものがないかどうかを。どうも。いらっしゃいませ。ませ。たぬき商店へようこそ。ようこそ。これがかわいい。買う。これ高級品なん？そちらの商品はアンティークなミニテーブルでございます。お値段は6700ベルとなっておりますが、いかがでしょうか？結構するんやね、顔。かわいい、これ。はい。じゃ、とりあえず。これなんか黒でいい感じやんね。試着室やろ？買う。は
はい、試着室。なんか結構おしゃれな色やっぱり多い。はい、3700ベル。オッケー。よきよき。ん?で、なんか、買い物か。経済を回そう。ショッピング奨励キャンペーン。タヌキマイル 200×2。ゲット。よし、オッケー。ありがとうございました。マスター。でさ、さっきチラッと見えて気になったんやけど、ほら見て、ちゃんとかけてくれとる。でもってほら、めっちゃ似合うことない?このハートのドアプレート。え、やっぱ超かわいい。よかった、ツンドラさんにあげて。この色合いめっちゃ好き。みんなやっほー。なに、歌聴いてるのもしかして。お元気そうね、だってば。座っとるよね。なんか、いつもより位置が低い気がする。お話ししよう。あたし今日はまだまだやりたいことが出まずみなのよね、だってば。座ってるよね。わからんねやけど、いまいち。あら、エナさん、よ。おしゃべりしよう。あなたと話しているだけで、なんだか楽しくなっちゃいますよ。今日はなんか、広場が渋滞しているな。やあ、エナくん。僕たちは目には見えない壁に阻まれていたようだね。姿は見えているのに手が届かない。そんなもどかしい日々が続いた気がする。要は久しぶりってことさ、まさしく。そんな久々やったっけな。いまいちよく分かってる。アンチョビどっか行った。話そうと思ったのに。お、結構な距離移動したね。やっほー、アンチョビだようです。お話ししよう。アイナ島ってお散歩で一回りするとお腹が空く、ちょうどいい大きさだよね、です。なんか、アンチョビいつもそれ言ってない?何あれ、寝てるの?立ったまま寝ているルーシーを、座って見守るシャンティっていうちょっとよくわからない構造。とりあえず見るのやめてあげてって感じだけど。はい、でこっちの左の部屋。まああれか、ちょっと狭い感じやけど、こっちをちょっと子供部屋っぽい感じにやっていこうかなと。まずは?まずは、壁紙。黄色いキッズルームの壁紙。なんかなぁ。タヌキ開発。ピンクストライプ。イエローストライプにしていこう。よし。これと、床板。カラフルパズル。めっちゃ派手。コルクフローリング。パイン材フローリング。あ、縦はちょっとあれやね。横にしたいな。まあ、これ。え、どうかな?白いキュートなフロアタイル。なんか色味が。なんか色味が。これにするか。これで、あとは、ラグ。お魚のラグ。ポン。あ、かわいい。かわいい。その他は結構アイテム系やね。あとは、じゃあ、壁掛け。パーティーの飾り。あ、パーティーの飾り、何気に色違うんや、濃さが。なんか二つ、ゲットしたなとは思いよったんやけど。パーティーの飾り。あ、でもどうかな、私、淡い色の方が好きかも。まあいいや、繋げておく。何のパーティー中やねんって感じやけど。あ、繋げ。真ん中の方で、んな感じ?かわいいかな?かわいいかな?ちょっと疑問に。モビール。モビールはいいんやけど、あれなんよね。ベビーベッドが欲しいけんな。世界地図。あ、こういうのなんか子供部屋とかにありそうじゃない?ありそうじゃない?で、あとは、部屋でハムスター買っとることにしよっかな。レコードボックス。バスタブ。バスタブどんな感じなんやろ?ちょっと出してみたい。え、なんか思った感じと違う。なんか思った感じと違う。あれやな。なんか、あ、てか湯気出ようやね、ちゃんと。
なんか昔懐かしというか、こういう感じなんや。もっとおしゃれなのを予想していた私。なんかおじいちゃんおばあちゃん家にありそうじゃない？ああいうの。さあ、そして、作りかけのパズ。待って、キャンピングカーの模型。この辺でまあ遊び寄ると仮定して、作りかけのパズル。でもこれなんかちょっとイラストがね、大人っぽいんよね。イラストが大人っぽいんよね。ニンテンドースイッチ。あ、このトイのテーブル。あとは、これオーブン付きコンロね。あの、何やって、何やっけ、昨日、落ちてきた。風船から出てきた。良きじゃない？クライミングウォール。家の中にそんなものがあるというね。まあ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 。でも可愛くない？クライミングウォール。個人的には嫌いじゃないんやけど。この壁飾りなんかめっちゃ、ちょいと待ってね。いろいろと避けて。はい、真ん中に。これテーブルはさ、どういう方向が正解かがいまいちよくわからんねよね。まあ、とりあえず置いておいて、スイッチ上に置こう。こういう方向でやりよる的な。んで、あとは、飾っとく模型。キャンピングカーの模型。ふんふんふん。んで、あとは、壁に、ふん、B で。何があるかな？学習チェア。なんかこれ、この部屋はね、このテーブルに、あの、座布団みたいな感じにしたよね。座布団、クッション？骸骨マイク。なんか地べたに座りたい感じがする。椅子よりも。この部屋ではね。アロマディフューザー。おしゃれ。母のティッシュケース。ちょっと派手めなのを置いておきますか。お絵かきセット。桜クロック。あれ？ちょっと待って。桜クロック。これが、まあ、このあたりに置いておくとしまして、まあ、そんなもんかな。赤いシンプルマット。どうやらお魚、まあ、お魚でいっか。お魚でいっか。あとはなんかちょっと子供っぽい感じの服。ね、色味的に、プルオーバーアウター。あ、でもこの辺の、なんかキャラクターもののシャツみたいな感じで。なんかね、壁にかけといたら、いい感じかもしれない。でもそれぐらいかな。あとは、またジャンパースカートとかかけとく？お、ちょっと待てよ。これを、こっち側。こっちにかけとくか。もうちょっと高め？この辺か？んで、これも、こっち側にかけといて。ふんふん。まだ結構なんかあれやね、シンプルめな部屋になっている。イースターのバッグ。こういうのとかもなんか。いやーでもな、微妙やね。これはやめておこっか。まだ圧倒的に家具が少ない感じがするよ。ケケハウス。ケケガムランと、ケケハウス。このあたりを、まあ、ポスターみたいな感じにも見えるしね。よし。こんな感じで。ティッシュどうしよう。
ティッシュどうしよう、この辺。とりあえず手の届くところに。あ、一応通れるね。ふんふん。このテーブル可愛いと思うよね。トイなテーブル。良きじゃない？これもなんか登れたらいいのに。登れないのか。この辺も音出るかなって思ったけど全然やね。あ！ティッシュは取れるの？一応なんか音が鳴ったよね。こういう感じで、ベビーベッドっていう年齢ではないような感じがしてきたな。ね。そういう感じではない気がしてきたけど。まあ、子供部屋ってことで、ちょいと子供っぽいものを並べてみた。じゃ、この辺りにあったサッカーゴールを置こうと思って、もうこの辺でみんなね、やんちゃに遊んでくださいな。いいよ。サッカーゴールってえ、なんかめっちゃずれてない？超ずれてない？ちょっと待って。もう一個向こうか。こんぐらい？ふんふん、やきやき。で、まあ、サッカーゴールがどの程度離れとるもんかよくわからんけど、まあ、そういう現実的な部分は置いておいて、ちょっと待って、下手くそすぎん？え、待って待って待って、どんだけ掘れないんだ、私。でしょう。はい、オッケー。あ、てか、何だっけ、落とし穴の種？落とし穴の種さ、DIY で作れるっぽいんやけど。はい、住民挨拶キャンペーン。200×2。それはどうやって思いつくんやろ？思いつくんかな？誰かに教えてもらうとかそういう感じなんかな？めっちゃ気になる。別に誰かをこう落としたいとかじゃないけど。花カマキリや。待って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 、捕まえたい。てかね、花カマキリってさ、結構なんか、今身構えたね。花カマキリ、ああ、逃げた！マジで？ゆっくり近づいても逃げるの？なんてことだよ。私前も逃げられてね。今やっと久々に再会したと思ったのに、くそー。花カマキリ結構なんか高級な値段で売れるって聞いた。あったあった。よし。今日増える。お、見てくださったあなたへ、めっちゃシンプルやね。便箋。小さい頃に書いたお絵かき帳をヒントにして DIY で作れるようなレシピを考えたんです。みんなにも教えたくなったので、こういう形でお伝えいたします。まずはあなたが作ってみてください。なんだかロマンチックですね。かもみ。お、かもみちゃん。桃のラグ。お、いいやん、いいやん。ただし、桃がない。私、桃の、なんやった、壁紙がめっちゃ可愛いと思うよってさ。あ、桃のラグもめっちゃ可愛い。欲しい。桃だけで作られたラグとか絶対ベタベタする。桃の壁紙めっちゃ可愛かったやん。これこれこれ、桃の壁紙。なんかそういう感じの部屋も作ってみたいなと思うのだけれど。なかなかうまくいかないね、ハンナちゃん。そして、ちょい待って。よっ。センベルを掘り出した。ここはとりあえず埋めとくね。よし、オッケー。ということで、あー、花カマキリ。結構なショック。はい、ということで、今回はこの辺で終わりにしたいと思います。最後まで見てくださってありがとうございます。よろしければチャンネル登録、グッドボタン、ツイッターフォローお願いします。最初から見てもいいよという方は動画の概要欄に再生リストのリンクを貼ってますので、そちらからどうぞ。いつもたくさんのコメントありがとうございます。また次回の動画でお会いしましょう。またねー。で、ちょっと子供部屋の方がまだ結構スカスカやけん、これからね、またいろいろと家具を集めてきて、もっともっと子供部屋らしくしていきたいと思います。